対戦を数やるっていうのは結構意識してやってますね。やっぱ勝負事が好きなんで、もうあの練習でも勝ったり負けたりっていうのがすごい刺激的で楽しいですね。練習でも本番を意識することです。まあ、無理をしないことは心がけていますね。やっぱり切羽詰まってやるよりも余裕を持って練習したいっていう、ちょっとずつでもいいので、まあ、前進するというか、毎日やった意味があるなと実感することを大事にしてます。頑張らないのは結構大事かなって個人的に思ってて、なんか楽しい要素を見つけてやるとか、なんかそういうなんか目的を作って臨むようにはしてますね。改善点を常に見つけようとはしています、ね、完成がまずないので、どこまで練習しても全ての行動にしっかり理由をつけてやることを意識してますね。まあ、困った行動があったらすぐ調べる、ちゃんと強くなるんだったらそういうところをないがしろにしないっていうのが大事かなと思います。寝ることですね。寝ないとインパクトが返せないことに気づいてからは1日8時間を目標に寝るようにしてます。はい、やっぱり相手をちゃんと観察するっていうことは、もっとやんなきゃいけないことだなと思ってるんで、より心がけていきたいなって思ってますね。最近スーパーストリートファイター2、ウルトラストリートファイター4ですね。ストリートファイター5を初めてプレイしました。スーパーストリートファイター 4 3D エディションっていう、まあ、ガイルをかなりメインで使ってましたね。初代ストリートファイター2ですね。10歳か11歳なんですけど、はい、駄菓子屋を友達に教えてもらって、そこに遊びに、そのプレイしに行ったっていう。行列ができてて画面が見えないんですけど、波動拳とか昇竜拳のボイスだけは聞こえてきてて、それがすごいかっこいいなと思ってたんで、それを喋るやつ選びたいなと思ったんですよ。で、竜が主人公だってなんか分かったんで、竜を選ぼうとしたら後ろの中学生に初心者でそのキャラ入れって言われて、カーソル横に動かされて本題選ばされましたね。ストリートファイター2になるんですけど、最強になるぞって志したのは4からです。スーパーファミコンのストリートファイター2、それが小学1年生ぐらいの時ですかね。小野くんの家であったストリートファイター2ですかね。僕は友達の小野くん。スト2ターボとかね、弟と家にあったんで、バルログでずっとスライディングして流してました。ストリートファイター4ですね。ストリートファイター2をアーケードで、最初はやっぱりその必殺技が出ないんですよ。波動拳とか昇利拳とか、まあ、レバーも慣れてないし出ないんで、連打で必殺技が出る、ブランカ使ってました。ストリートファイター2ですね。リュウとかケンとかそういう主人公のスタンダードなキャラクターが好きだった。スーパーファミコンでやったスト2ですね。大谷を誘ってスト4を始めたっていうのが僕の始まりですね。立川くんが僕の家にこうストリートファイター4のパッケージを持ってきて、一緒に対戦やろうぜっていうのがこうやり込むきっかけになった。ストリートファイター2無印ですね。父親がゲーム大好きで、まあ、格闘ゲームもやってたんですけど、完全にその影響ですね。 4ですね、4の、アーケードエディション2012バージョンみたいなのがあったと思うんですけど、それだと思います。を始めるきっかけになった友達がいるんですけど、そいつに勧められてというか、やろうぜみたいな感じでやって、その友達は、まあ、ちょっとやってて、俺全くの初心者だったんでボコボコにされて、ふざけんなっつってゲーム買って始めましたね、それで。多分ストリートファイター2、スーパーファミコンの2だと思います。はい、犬ですかね。結構言うことを、そのアドバイスとかもちゃんと聞くんでっていう理由ですかね。なんだろうな、クマ、まあクマ好きなんで、あでもあと最終巻クマもとるし、なんか分かんないですけど。クマ、ね、猫、なんかあんまり猫って人に懐かないじゃないですか。あ、そんな感じかなって。パタスモンキー、霊長類最速の足を持つパタスモンキー。動物でも結構やっぱのんびりしてる性格なんで、パンダとかそんな感じですかね。犬ですね。命令に忠実というか支配されやすい。怠け者ですかね。結構適当なんで。ゾウです。ゾウで。
ナウマンから来てるもので、はい、なんかタグみたいなのを決めるときにたまたまニュースで流れてただけです。アフリカ、ね、アフリカ族だったらアフリカ族になってました、ね、だからまあアフリカになってた可能性もあります。飯坂温泉っていう場所に住んでいるので、まあ、結構温泉に浸かるのは好きですね。最近だとパーソナルに通ってます。普通にヘルニアになりました、首の姿勢を良くしようっていうパーソナルに通うようにしましたね。まあ、あんまりオンオフっていうところが自分の中であんまりないんですけど、愛犬とこう戯れるとかっていうもう何気ない時間ですかね。オフの日は家族と買い物行ったりして、夜はでも大体配信とか練習してますね。オフはないかもしれないですね。全く格ゲーができないっていうんだったら僕は何をするんでしょうかね。全く分かんないですね。イラストを描くのが好きなんでイラスト描いたりして遊んでます。ちょっと面白くないですけどゲームしてます、ずっと。音楽を聴くことです。シティポップとフューチャーファンク。音楽を作る側の人の動画を見る。なんか歴史結構好きで、戦国時代とかは結構こう調べたりとか、今回熊本から参加なんで、熊本の武将とか、まあ、特にラーメンが好きなので美味しいラーメン屋さんをちょっと探したり。最近ハマってるのは読書。サイクリングですかね。最近自転車を買ってこう乗り回してるんですけど、人間が何にも覆われずにやっぱあんなスピードで動くってなかなかないから楽しいなと思って。毒にも薬にもならない動画をよく見てますね。垂れ流す動物の動画とか生き物の動画見るのが好きで、なんかもう可愛いなって思いながら結構ずっと見ちゃいますね。これね、多分ソシックさんですよ。ソシックさんは完全にハマってます。やっぱ一つの発見がこう広がりにつながってたりするんで、なんかそういう感覚がやっぱり面白いですよね。梅原さん、ずっと見てて参考にしててっていうのがあって、僕時戸さんとシュートさんですね。時戸さんがその僕が格闘ゲームを始めたきっかけの大会っていうかその人なので、シュートさんは、まあ、使ってるキャラクターがマリーザっていうのもあって難しいなって思ってることを結構パンパンパンって結構やってくれてるので、なんかめちゃめちゃ参考になってるし尊敬できるプレイヤーだなっていう風に思ってて。フードさんとペキラさん、キャラクターの最適解なんじゃないかっていうものを本当に出すのが上手な方なのですごい尊敬してます。キャラクター対策に対する情熱とか攻略のレベルの高さっていうのがすごい目を見張るものがあって尊敬してます。ファブゲーミングのサコさんは尊敬してますね。自分が見たことないプレイを披露してくれて、まあ、ワクワクするようなゲームプレイをしてくれるので、このリーグって楽しいしやってもらえるのはすごくありがたいんですけど、まあ、出てるときついんですよね。まあ、そういう中でこう頑張り続けてる人たちはみんなすごいなっていうか、特に忍びのチームメイトに対してはそのプレー以外のところでもつながりが深いのでリスペクトしてる部分はあります。時戸さんですかね。ストイックって言ったら誰って言うと絶対時戸さんって挙げると思うんですけど、やっぱそこで本当にあそこまでやるんだっていう部分をちゃんとこう見て自分もやりたいなと思ってます。ゴイチ選手と、まあ、桃地選手は尊敬特にしてますね。僕の理想形って感じがしてて、まあ、僕今ルークとかゴーキ使ってるんですけど、同じキャラ使ってる選手はもう全員、まあ、ボンちゃん、川野さん、大谷さん、ジャジーさん、まあ、いろいろめちゃくちゃいるんですけど、トータル桃地さんで、ゲームそのものの理解度がめちゃくちゃ深いなっていう、そのどのタイトルでも桃地さんみたいなプレイヤーになりたいなって思ってます。今回レシャー選手がやっぱり気になりますね。これからどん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 海外選手とかも参入してくる可能性も出てきたなっていうのが
まあ、感じられたので、まあ、そういう意味ではすごく楽しみで。ヒカルくんとか結構若いんですけどめちゃくちゃ意見言える子なんで、チームにとってどういうプラスを働かすのかなっていうのもなんかちょっと興味があるなと思います。まあ、ヒカル選手おそらくしっかり結果も残すと予想はしてるので、はい、注目してます。モッチー選手どのようなプレーをするのかっていうのはすごく楽しみにしてます。モッチーさんですかね。やっぱ他のゲームタイトルですごい強いプレイヤーだった人がストリートファイター6に来て、僕らとしてはすごいもうストリートファイター1本でやってきとるプレイヤーなんで、まあ、そこは負けたくないなっていうプライドだったり意地はあります。そうですね、ヒカル君は年の差もあって、逆に対戦したい相手にもなるかもしれないですね。レアキャラ使ってるリリー選手とかはかなりリリーであんまりいないキャラを使って入ってるので結構注目してます。オフラインの大会開催がこれからそのプレイオフ以降だけじゃなくて実施されるようになっていくとまた面白いかなとは思います。まあ徐々にでいいんで、やっぱりこう知ってる人が増えていくというか、まあ、盛り上がるってことだと思うんですけど、やっぱ地上波じゃないですか。夕方、まあ、夜の19時とかからこう家族がご飯食べながらみんなで見るような、格闘ゲームを知らない人でもこう誰でも楽しめるような、まあ、そういうイベントになってもらえたらいいのかなっていうふうに。多分結構コーチが増えたりとか、あとはまあなんかアナリストとかそういったそのプレイヤーをサポートする部分の結構力の入れ方が結構チームで色が出てきそうな感じがしますね。2部リーグだったりとか、まあ、いわゆるサッカーで J2 とかなってったらすごいなーなんて、僕サッカー選手最初夢見て生きてきた人間なので、そういう風になったらなんか面白いのかなって思いました。はい、な自分がもしかしたらね、それで2部リーグに行っちゃったなんてこともねあるかもしれないんですけども、そのぐらいシビアな方が個人的には好きなので、もし僕は大歓迎だと思ってる。